木湖です。The next station is 東柳湖。The next station is 東柳湖。The doors on the left side will open. 次の東柳湖にて列車待ち合わせをいたします。ご注意ください。Attention please, the emergency brakes have been applied. 急停車失礼いたしました。ただいま、靴のこちらを止まったため、停車をし、これより安全確認を行います。安全の確認をされますので、しばらくお待ちください。なお、大変危険ですので、線路には降りないでください。大変危険ですので、線路には降りないでください。
繰り返しお客様にお知らせいたします。走行中、いつもと違う音がしたため、現在安全確認を行っております。安全の確認が取れますと、運転を再開いたします。なお、大変危険ですので、線路には降りないでください。一部の車両、ホームにかかっている箇所がございます。すべての車両がホームにかかっておりませんので、ドアを開けることができません。恐れ入りますが、発車まで車内にてお待ちください。繰り返しお客様にお知らせいたします。走行中、いつもと違う音がしたため、安全確認を行っております。安全の確認が取れますと、運転を再開いたします。なお、一部の車両がホームにかかっておりますが、すべての車両がホームにかかっておりませんので、ドアを開けることができません。恐れ入りますが、安全の確認が取れますまで、車内にてお待ちください。繰り返しお客様にお知らせいたします。走行中、いつもと違う音がしたため、現在安全の確認を行っております。安全の確認が取れますと、運転を再開いたします。なお、一部の車両がホームにかかっておりますが、すべての車両がホームにかかっておりませんので、ドアを開けることができません。大変危険ですので、線路には降りないようお願いいたします。大変危険ですので、線路には降りないようお願いいたします。
大変お待たせいたしました。これより東阿鼻子駅まで運転を再開いたします。電車が動きますのでご注意ください。you